殺人マシンのようなお前には迷いなどなかったか。甘く見すぎた。殺人マシン、その力も影がなくなった今、もう必要ない。うつせみ様、これでよかったのですね。でももう帰るところはない。また私は一人になってしまった。呪われた太刀、夕霧か。こいつのせいで師範代が狂ったのか。ん、まだ息があるか。おい、教えろ。なぜブラックロータスに俺のふるさとで一族皆殺しをさせた。おい、教えるわけにはいかんな。おい、師範代。どうしてこんなことになっちまったんだ。お前の剣には虚無の心がない。うつせみがそう言ってたな。畜生、力が湧いてこねえ。空が青い。琉球の空を思い出すな。琉球紫でも飛んできそうだぜ。終わった。影も拙者の武士道拙者ブラックロータスを武士としてこの10年生きてまいった。それがこのような結末を迎えようとは。だがこれも拙者が授かった定め。最後まで武士として立派に振る舞いたい。This isThe Bushido.呪われたたち、ユウミ。でも。この太刀のせいではない。やはりお前には気づかれた。神奈美先生、私が迂闊でした。師範代が操られていたなんて。このままではたたら神社も潰されてしまう。必ず影を立て直し仇を討ちます。見ていてください。今確かにあいつらがいた。あいつらが
とうとう師範代にまで勝ったんだ。初めて人を斬ってからそんなに経ってないのに、なんだか数年分ぐらい強くなった気がする。剣術は力じゃない、まだ。いつも言われてたことがやっと分かってきた。強いんだ、僕は強いんだ。悪いね、僕は殺されたくなかっただけなのに。あんたたちのおかげで斬ることの楽しさを知ってしまったから。呪われた太刀夕霧、半崎、お前を狂わせたのもやはりこいつのせいか。これで全て終わりか。終わってはおらん。まだ息があったか。影は鳴鏡と共に生まれ、500年共に続いてきた。やすやすこれで終わるわけがない。どういうことだ、半崎。死んだか。500年も前から影があった。半崎の言うことが確かならば、もしやまだ真の敵がいるということか。もう私の生きる道はこれしかないのです。どんなに辛くても。大丈夫か。あなたは一体。俺のことは忘れな。え？あんたとは住む世界が違いすぎるぜ。待って、私。アバよ。バカ。自ら命を絶つなんて。最後の最後までキザなんだから。そして私も待ち続けたバカな女。愛してた、ジェームス。カドさん、行ってしまうの？大丈夫だよね？帰ってくるよね？大丈夫。死にに行くわけじゃないわ。運命は決まってなんかいない。
の冗談に付き合うほど暇ではない。僕はただ強くなりたい、それだけなんだ。悪く思わないでね。あいつも腕を上げおったわい。血と血の毛が多すぎるかの。技に走るのもまた若さゆえか。血は争えぬな。